あっという間、時間は積もり、何も見えなくなりそう。街の色も変わり続ける中で、なんだか、今も一緒にいる。何か、心を繋いでいる。いつでも、気にしている。強い磁石に引っ張られているように気がつけば、無邪気に笑い合う。一つ一つと物に明かり灯る。君がいるなら戻ってこよう。いつでもこの場所に。手から泣き思いが僕らを呼んでる。あっちざっこり。どれだけ離れ、顔が見えなくても、互いに忘れないのは、必要とし、必要とされていること、それが全て。他には何もない。君といるとき、僕は僕になれる。そういう気がする。言葉より早く分かり合える。輝く瞬間の座標に、今までもこれからも約束などすることはないだろう。永遠にはできない、同じ夢を見よう。 Can I hear the calling?この声が聞こえるかい？今なら聞こえるかい？どうか苦しまないで。愛されるばかりがのじゃないだろう。さあ、見つけるんだ、僕たちの方。君を傷つけていっぱい泣かせて、僕はもう運がなくて、後悔してんのにまた繰り返す。どうしようもなくダメなんだ。ありがとうって思うことの方が断然多いのに、どうしてもっとうまい話に話せないんだろう。言葉一つ足りないくらいで、全部壊れてしまうような、か弱いキッズのばかりじゃないだろう。さあ、見つけるんだ、僕たちの方。裏切られたなんて叫ぶ前に、深呼吸を一つして、あいつを地味だって、そんなのまるで答えにはならないよ。雲をくるくる、マーブル模様を、鏡を覗けば、自信の刀も見えないくらい影見えたよ。トゥテンテテン、追いかけて、飛び降らなくて、恐れて、全部、吹き合ってしまうような、儚い思いばかりじゃないだろう。さあ、見つけるんだ、自分だけの君の家まであともう少し。さ
遡って雲を抜いてそろろなんだすぐに言わないで離れしてんの肩になるだろう言葉ひとつ足りないくらいで具をひとつ忘れたんだけどいほんの少しのすれ違うくらい全部諦めてしまうのか愛想ばかりがのじゃ燃えてるさあ押せんだ僕たちのあなたは私のほんの一部しか知らない勝ち誇るように笑われてもそれほど嫌じゃないよ生まれてくる前聞いたようなその深い声それだけは人生のおかずになれるくないんですすべて知るのはとて無理なのに僕らはどうしてあくまで何でも成功したがる完璧を求め愛しなきゃあるポイントが一つ悪いのにもしそれが君のほんの一部だとしても何よりも確実にはっきり好きなところなんだ困った時少し眉毛を曲げてみせたり抱き寄せるとほっとするような柔らかさだったおりすべて掴んだつもりになればもっと傷つくだろう本当にいるのは有無を言わせない圧倒的な手触り愛し抜けるポイントが一つありゃいいのに君にしかわからないことを僕だけが見えていることどれも本当のことすべて何かの一部ってことに僕らは気づかない愛しいわけを見つけたのならもう失わないで愛し抜けるポイントが一つありゃいいのにそれだけでいいのに